こんにちは、スイッチマンです。スパロボインパクト第46話始めていきます。前回はランクーダが加入して戦力がさらにアップしました。今回はクロスボーンヴァンガードが相手です。ザビーネたちが貴重な強化パーツを持ってるのでいただいちゃいます。それではインターミッションです。主力の機体の改造を施していきます。バイスリッターが撃たれ弱いので各パラメータを上げときます。もう自転車操業ですね。それでは始めていきます。それではスタートです。鉄仮面のラフレシアがどっか行ってくれてよかったです。敵が散ってるので部隊を分けます。これでも食らえ！クラップコンビネーションだ！このステージを1、2番目に選択するとザビーネがやってきます。ザビーネはアプサラスを引っ連れてくるんですが、そのアプサラスがミノフスキークラフトを落とします。さて、サクッと行くわよ。行くぞ！早めに動けばそれぐらいはね。3、4番目にこのステージを選択すると、ザビーネたちが来ないので先に選択した方がお得です。こちらバニング、これより敵の攻勢に入る。あんまり調子こいて敵を倒すと熟練度取っちゃうんで、ほどほどにします。ちなみに3ターン目エネミーフェーズまでに9機倒すと熟練度獲得です。いけるか。まだまだ。そんなもんかい。まだまだ。当たりはせんよ。ザビーネはマップ左下に現れるので、ランクーダやグレンダイザーを向かわせます。
マップ右下にも造園来ますが、ザンボットに任せとけばいいでしょう。スーパー系が数機いると、部隊を分けることができるので、分散した敵の排除がしやすくなりますね。装甲なども強化してるので、安心して反撃できます。逆にグラサンは危なっかしいです。まあ、機体はノーマルのままなんで、しょうがないですね。では、引き続き敵を倒していきます。こちらバニン、これより敵と交戦に入る。すでに何機倒したか、わかんなくなってます。5から6機ぐらいかな。各員、前方の敵を撃破せよ。死ねえ。大した被害はないな。援護射撃します。このままだ。シールドがあるんで微妙に硬いです。あと 2,3 機は倒してもいいかな。格式でここを突破する。この辺にガビーネたちが来るんですが、アプサラスズれてくるんで、マップ兵器をバカスカ撃ってきます。どう配置しても撃たれると思うんで、諦めます。データが落とされないか不安です。クワトロたちだけだと右上の出ないゲーは荷が重そうなので、ザンボットも向かわせます。
反撃でザイボットが削れば、クワトロたちでもいけるかな。やるぞ、勝手。よし、行くぞー、ザボットのアタック。ハツキ倒したと思うからこのぐらいにしときます。これ、大丈夫かな？めっちゃ撃ってきそう。甘いな！ふむ、まず一発目。スーパー系はいいんですが、マジでデータ危ないな。味方機がいてもお構いなしです。さすがに、ラビーネ様に向けて撃っちゃダメでしょ。当たれ！あの人、送るとこはいいんだから。外れてよかったね。当ててたら地球に落とされますよ。削るまでもなかったです。ワンパンで落ちるなら落とします。では、まずはアクサラスから片付けていきます。行くぜ、ダンクオー！だが、やるって、だが！この、なんでこのアクサラスから先に倒そうとしたのか自分でもわかりません。これで！マップ兵器を撃ってくるやつから倒せばよかったんですけどね。落ちろよ。まだ大丈夫。くらえ。もっとよく狙え。つまらないものですけど、はいどうぞ。そんなものは。あれ。わお、私を落とすつもりなら気を入れてもらわないとね。
考えながらやってたら順番めちゃくちゃになっちゃいました。これでどうだ、もらったわよ。規制スタンダかわすんだ。これも残るとは思いませんでした。テクヤ乗せてたら落とせたかな。マリアの幸運に目がくらんでます。死ねえ。助かった。当たれ。エルは命拾いしました。アイラムに収容してたザンボットで行きます。ザンボットのザンボットバスターは使い勝手がいいですね。移動後の射程力はありがたい。このアプサラスはゼータで倒したいからちょっと残すんだぜ。いつものミリ残しね。そこだ。あんまとがないけど威力はあるわよ。普段ならイラつくとこだけど、今回はよしとしますが、なんだろう、なんかモヤモヤする。では、気を取り直して、先にザビーネをやっちゃいます。どんな改造してんのか知らんが、HP は2万超えてます。まずはエクセレンで賢者モードにします。ブレンダイザーで削り、ダンフーザでとどめです。緑の大地を汚させません。ダブルハーゲン。甘く見すぎたか。行くぞ。フリード星の守護神、そんなものは通用すると思うな。フォーメーションだ。しまった、直撃か。あと
とは、残りのアプサラス始末して終わりですね。落ちなよ。最後はエクセレンで削り、マリアで幸運使って倒します。そこそこ、いただき。なんと、落とすつもりなら気を入れてもらわないとね。これもついでよ。メガネに帰る。まだやられるわけには。避けてごらんなさい。ブレストバーン。終わりと思ったら、まだ残ってました。では、徹夜で締めます。この次徹夜から逃げられると思うな。押し力ビーム。しまった。自分でフラグ立ててますね。クワトロがもぞもぞしだしました。完全にフラグですね。ということで、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。